じゃあちょっと不可解な文章になってしまうかもしれんけど、はい、どうぞ入れてください。ジェネラリゼーションです。はい、これが一般化って言い方ね。次はイズがブル。はい。ステートメントだし。はい。関係代名詞だよね。で、インクルードです。はい、どうぞ。比較の内容だから、ここで。これね。はい、じゃあどういうことかというと、はい。物事の意味だけど、アクシャリー、オブザーブ、はい、どうぞ。一般化は、実際に観察されたことよりこと以上のものを含む表明。これ表明では声明とか訳者と意味通じないので意見って訳してください。一般化という一般概念みたいなやつだから、そういうものは意見である。それをどうぞ。はい。それは訳すんですか。はい、どうぞ。それは訳すんですか。どうぞ。述べられた状況と観察された状況とまだ観察されてない状況との両方を含む規則や法律へと変化する。法律なんて生まれません。法則ね。法則で変化する。プロセージしのぐっていうのは前に勝るって意味だろ。前段階って意味だろ。でことどうするかというと、いいとプロセージこれに進むって意味だろうから、そうだな。ってことはこれ規則や法則につながっている。先立つ。分かった？そうするとざっとの形だから、この S の形で V、ボス、オブザーブですね、こっちの形は分子の形、前から来てるので、観察された場合、それからこっち後ろからこっちを取ってきます。まだ観察されてない場合、そういう両方のものを含むような規則や法則性に先立つものである。でもう一つは今度は、はい、どうぞ。The generation。これ何て訳すんですか？はい。これ。だから、このようにして、はい。です。何まで訳してるんじゃないの？どうぞ。だから、はい、一般論は真実ではないかもしれない。後ろは？たとえ一般論が基づいている観察が本当だったとしても、これだけどもっていう情報表現なので、こっちから訳すのが普通じゃない？そうすると観察なんだけど、これはひっくり返ってみるとここに入ってくるわけじゃん。この形になってるわけだから、ほらこれの戻ってオンオブザベーション、観察によってそれをここに戻して、これがここに戻ってくるんじゃない？一般化を観察に委ねている、そういう観察が正しくても、正しくても一般化というのは正しくないこともあるかもしれないって内容ですよ。内容的にはなんていうかな、観察されたもの以上のものをなんか喋っていくときに枝葉がついて膨れ上がってくるでしょ。そして一般化するっていう意味で違ったものを含んじゃうっていう意味で話をしてるんです。いいですか？じゃあ消してください。